皆さんおはようございます。おはようございます。この研修会のテーマは愛する弟子の霊性です。第一の話で聞いたように、愛する弟子は4つの賜物、特別な貴重な賜物を持っています。ご生体、マリア様、ペトロ、識別、その弟子はいつもこのように言います。それは愛する弟子の霊性です。最初の日に私はミサの意味を説明しました。そして昨日私は愛する弟子の3番と4番の賜物について話しました。教会、ペトロ、識別など。そして今日は私はその2番目の賜物について話したいと思います。マリア様。マリア様の役割は何でしょうか。新約聖書を見れば、マリア様はある程度あまり出ていないでしょう。けども探せば、聖書は深くマリア様の役割について話します。例えば、ヨハネによる福音書。彼は2回だけマリア様に話します。けど、とっても意義深いところで話します。福音書の初めにと福音書の終わりに。そして、その2つのところで、2回ともヨハネはマリア様を婦人と呼ぶでしょう。カナダの婚礼式の時には婦人よ、どうして私に求めますか。私の時はまだ来ていません。そして2番目の終わりのところ、十字架のところに、婦人よ、この人はあなたの子です。イエス様がその言葉を使ったかどうか私たちは分かりません。ヨハネ使いました。ヨハネは神学者です。婦人という言葉は深い霊的な意味あります。神学的な言葉です。婦人はギリシャ語で概念という言葉です。そして日本語に翻訳されたときに、あるところは婦人、あるところは奥さん、あるところは女です。その概念は聖書の最初の章、それは創世記と最後の章、黙示録に現れています。創世記にはその概念の息子は蛇の頭を振り砕きます。そして私は神様の悪名の言葉、私はお前と女との間に、またお前の子孫と女の子孫の間に敵を置く。彼はお前の頭を踏み砕き、お前は彼のかかとに噛みつく。昨日説明したように、ギリシャ語とギリシャ語の言葉とヘブライ語の言葉はちょっと違います。ヘブライ語では彼はお前の頭を踏み砕く。ギリシャ語でお前は彼女はあなたお前の頭を踏み砕く。それ教会の伝統なき両方の意味入っています。それは第一の概念、創世記に現れます。その概念の息子は悪魔を踏み砕く。そして黙示録ではその概念は身に体をまとっています。彼女は月を足の下にし、頭には12の星の冠をかぶっています。ですから、概念という言葉は不思議な言葉です。
称の女、聖書の奥さんですから、教会は初めにはこれは誰でしょうか。黙示録の12章ではその女は今から子供を産むでしょう。ですからマリア様でしょうか。マリア様もイエス様をもう産んだ。ですからマリア様じゃないでしょう。多分教会の意味でしょう。教会いつも正しい子供を産んでいるから。じゃあ分かりません。じゃあ両方の意味取りましょうか。けどマリア様後に説明しました。本当にそれは私です。今から私は新しい教会を生みます。その意味入っています。ですからこの言葉はマリア様についてです。マリア様また教会両方についてです。そしてヨハネはその2つの箇所でマリア様の役割について何を教えているでしょうか。その第一の場所、そのカーナでの婚礼のところにヨハネは何を教えているでしょうか。マリア様の役割について。そのカナでの婚礼の話はイエス様の最初の奇跡を述べる簡単な話ではありません。前に言ったようにヨハネの福音書深い神学的な意味入っているでしょう。そしてその話でイエス様は水をブドウ酒に変えます。その水はどういう意味ですか。ブドウ酒はどういう意味ですか。イエス様はその2つの言葉を使いました。私があなたに与えたい正しい命のために。例えば、乾いている人は誰でも私の遠くに来て飲みなさい。私を信じる人は聖書が言っているように、その人のうちに生ける水が川となって流れ出る。ヨハネの注釈。これはご自分の信じる人々が受けるはずの霊のことを仰せになったのである。そして正しいブドウ酒は正しい皮袋に入れるものでしょう。ですからこの話はイエス様の最初の奇跡についてだけではなく、これはイエス様が私たちに命を与えることについてです。豊かにイエスは600リットル作りました。ブドウ酒。多分人たち、前のもの全部飲んだでしょう。600はどういう意味ですか。豊かに。私は来たのはあなたたちに命を与えるために豊かに与えるためであると言ったでしょう。その600はその豊かに。ですからどういうふうにイエス様はその豊かな命を与えるでしょうか。マリア様の取り次ぎによってです。その意味入っています。マリア様の取り次ぎによって。ですからヨハネはそのカナでの婚礼式の話で、イエス様のすべての恵みはマリア様の祈りを通していきます。マリア様は私たちが救いの恵みを得るためにイエスと共に唯一の方法でその贖いの神父に預かったので、自分の子供たちにその恩恵を配る特権を有する役割が与えられました。ですから、その理由で教会の博士たちはマリア様をすべての恵みの仲介者と呼びます。仲介者どういう意味ですか。もし私はそのドア開けてくださいと言ってあなたは手で開けたら、誰がドア開けましたか。あなたは手で開けました。私は願いで開けました。
そして同じようにこの教会の知恵、全部の恵みはイエスを通してきますけど、マリア様が祈ってから来ます。不思議な役割です。私たちあんまり簡単に考えます。イエス、マリア様を通してイエス様が来ました。ですから、それだけです。今も、マリア様は特別な役割あります。一番美しい造物として。ですから、ヨハネはそう教えています。私たちが何かいただけば、それをマリア様が祈ってからです。不思議な教えです。そして1830年にマリア様はフランスの聖カトリーナ・ラボレに現れたでしょう。不思議なメダイを与えました。そのメダイを見ると言葉書いてあるでしょう。現代の日本語使えば、現在なしにお宿りになった聖マリア、あなたにより頼む私たちのためにお祈りください。誰がそのメダイをデザインしましたか？誰が作りましたか？その絵。人間じゃない。直接に天国からその絵が来ました。神様はその言葉を作りました。ですから神様は私たちにマリア様の祈りを通して恵みを与えたいんです。神様は私たちがマリア様に祈ってくれるように望みます。私たち祈るときに全ての恵みはイエスを通して父から来るでしょう。私たちもちろん直接にイエス様に祈ることができる。けれども神様は私たちがマリア様と一緒に頼んでほしいんです。私は直接にイエス様に頼めばいっぱいの恵みいただきました。けれどもマリア様と一緒に頼んだ時もっともらいました。どうしてでしょうか？おそらくマリア様の取り次ぎは私の祈りを清めたり深くしたりするでしょう。けれども考えれば、もし神様あなたに賜物を与えたら、あなたを通して恵みを与えるでしょう。例えば癒しの賜物。そして誰かがあなたに行かないなら、他の同じ賜物を持っている人に行くことができるでしょう。同じ恵みをもらうように。けど、その役割を持っている人は一人だけです。ですから、マリア様に頼めば、その恵みをもらうでしょうか。その神秘です。ですから、神様の恵みは聖霊から来るでしょう。ですから、もしマリア様はすべての恵みの仲介者なら、マリア様は聖霊様とどの関わりが、どの関係あるでしょうか。教会の博士たちがこれについて考えて、夫婦のような言葉でそれを関わりを説明します。マリア様は聖霊の上配と呼ばれています。そしてそれはどういう意味でしょうか。聖マクシミリアン・コルベを通して神様はもっと深くその神秘を説明しました。彼はこう書きました。マリア様の意志が聖霊と完全に一致し、マリア様は聖霊に対して完全に自由な道具でしたし、聖霊は特別な神殿としてマリア様の中にお住まいになっているから、私たちはある程度マリア様が聖霊の受胎ということができます。その関わりそんなに一つです。もちろんイエス様が
一人の受胎であるように、マリアさんは一人の受胎ではありません。準受胎ですか。そして彼はこう言いました。マリア様はルルロで現れた時に名前を教えたでしょう。何の言葉を使いましたか。昨日私たちその祝日を言われたでしょう。無限座の聖母。彼女は私は無限座の聖母ということを使いましたか。外国で私たちはマリア様が使った言葉を使います。私は汚れない宿り。そう、外国で昨日は汚れない宿りの祝日です。そして聖マクシミリアノはこれを言いました。それは変でしょう。どうしてマリア様は私は汚れない宿りと言ったでしょうか。どうして汚れなく宿ったものと言わなかったでしょうか。それは私は白いという代わりに私は白さという意味でしょう。そう、宿りは何ですか。宿りは愛の実です。そして創造された宿りは創造された愛の実なら、その完全な宿り、すなわちその汚れない宿りは神の愛の実です。父が御一人子を愛しています。御一人子は父を愛しています。そしてその愛の実はその完全な宿りです。聖霊です。他の言葉で言えば、汚れない宿りは聖霊のための称号です。ですから、ルルロでマリア様は自分の女王の名前を自分の名前として取っていました。そして奥さんが主人と一緒に一つになっているように、主人と一緒に平等であるように、主人と一緒に正しい命の泉であるように、マリア様と聖霊様の関わりが一はそんなに完全であるから、聖霊がマリア様を通してしか働きません。これは深い神秘です。ですからそれはヨハネが教えた第一の話です。マリア様はすべての恵みの仲介者です。今からも多分教会はもっと深くその神秘を理解するでしょう。そしてもう一つの場所、その十字架のふもとにマリア様は立っていました。そしてイエス様は婦人よ、この人はあなたの子です。そしてイエス様はずっと前からその時死ぬと分かったでしょう。襲っても洗礼しよう。あるいはあなた見て神の子羊だと言ったでしょう。最初に昨日聞いたように、その神の子羊は神のしもべでした。自分の民を救うために命を捨てるものでした。ですからこの人は私たちの罪をから救うように命を捨てるものです。その3年前に聖霊ヨハネはイエス様に言いました。ですから遅くてもその時分かった。私は死ぬ。ですからイエス様はもしこれを母さんの聖話だけならずっと前に準備したでしょう。けれども目的あるでしょう。なんででしょう。これは偶然ではありません。その時イエス様は全ての時代の弟子たちにそう言いました。この人はあなたの母です。ですからこのところでヨハネはマリア様が私たちの母さんだと教えています。そしてマリア様はお母さんとしてどういうふうに行動するでしょうか。
私たちの生活の中で普通のお母さんを見れば、普通のお母さんは第一に子供のために苦しみます。それはできた時から体内にいる間、生まれた時に、そしてだいぶ死ぬまで子供のために苦しみます。第二にお母さんは子供を養ったりします。肉体的、感情的、霊的に。そして第三にお母さんは子供のために取り次ぎます。一番いい教育、一番いい機会とか探します。ですから同じようにマリアさんも私たちのために苦しんだり、養ったり、取り次いだりしています。そしてお母さんとして彼女は私たちを唯一のもので愛しています。天国にいる人々は生きている時より何億倍愛することができるでしょう。完全に愛し合っています。ここでマリアさんは一番美しい被造物です。一番完全な被造物です。ですから多分普通の人々より天国で彼女は神様の愛に満たされています。完全に 100%。私は前に説明するでしょう。で、このいる間、私たち 30% 心を開けば、神様は私たち天国に救うとき、30% の自分を私たちに与えることができる。50% 心を開けば、天国に救うとき、神様 50% 自分を与えることができる。それ以上もらうことができないから。みんな 100% 満足している。それ以上もらうことができないから。けれども、決まった量は私たちはここで決める。幼きイエスのトレジはこういうふうにそれを神秘説明します。私たちこの世にいる間、コップを作ります。ある人小さいコップ、ある人は大きいコップ。天国に作るとき、神様そのコップに自分の命を注ぎます。いっぱいにします。ですから、マリア様は 100%、マリア様だけ、100% 心開かれたでしょう。聖人たち 80% かな。私たちは 15% かな。わかりません。ですから、唯一の愛を持って私たちを愛しています。イエス様にしたように私たちを聖和したり教えたりしています。そして自分にお母さんとして信頼してほしいです。自身欲しいんです。ですからこれはそれはヨハネの箇所です。前に言ったようにヨハネは全部分からなかったかもしれません。聖霊の促して書きました。神様いっぱいの意味入れました。そうヨハネはどのぐらい全部分かったか分かりませんけれども。ですからマリア様はイエス様の弟子たちの母さんになりたいです。けれども、それも私によって違います。十字架の時、イエス様は全世界を救ったでしょう。けれども、望む人々だけもらいます。同じ時に、マリア様全部のイエスの弟子たちを数になります。客観的に。けれど誰が望むぐらい、マリア様がお母さんになることができます。ですからその理由でマリア様は何回も私の汚れない心に貢献してください。私は自由にお母さんとしてあなたの生活で働く許可欲しいんです。その意味です。貢献。あなたのために自由に働きたいです。ですからそれはお母さんの役割です。お母さんの役割を説明するために私は皆さんにプリントを与えたでしょう。
このプリントをちょっと部分読みたいと思います。毎年、聖霊降臨の第2週目と金曜日と土曜日に、それはクリストの生誕の祭日の後の金曜日と土曜日に、教会は2つの特別な祝日を祝います。1673年にイエスはフランスのカイセスに現れました。フランスは彼女に人々に対する愛に燃えているけれども、罪と無価値によって傷ついているご自分の心臓を示されました。そのシストはマルガリタ・マリア・アルコクでした。イエスは彼の御心の祝日を設立し、そしてまた彼女が御心への信心の全世界に広めてほしいと言われました。教皇様は御心の祝日を1765年に制定されました。それから1917年にマリア様は3人の子供に現れました。マリア様はその子供たちに、人類が神に逆らうことをやめなければ、恐ろしい罰が世界の上に下るでしょうとおっしゃいました。彼女のメッセージはこうです。祈りなさい、犠牲をしなさい。また私の汚れない心に自分自身の奉献しなさいということでした。この出現はポルトガルのファチマで起こりました。その子供たちのうち2人はすぐ3年ぐらいの間亡くなりました。マリア様は3人目のルチアに話されました。神様はあなたが私の汚れない心への愛を全世界に広めることを望んでおられますから、あなたはこの世にとどまっています。ルチアは2005年に97歳で亡くなりました。彼女の修道名は汚れなき御心のマリアでした。教皇ピオ12世は汚れない御心の祝日を1942年に制定されました。どうして神様は教皇様がその2つの祝日を制定することを望まれたのでしょうか。またどうして神様は私たちがイエス様とマリア様の御心を黙想することを望んでおられるのでしょうか。今から200年ぐらい前から何か不思議なことが起こっています。聖母はたびたびいろいろな人に現れました。1830年にカタリーナ・ラボレに現れて不思議なメダイを与えました。このメダイの裏にはイエスとマリアの御心の絵があります。10年後にフランスのもう一人のシスに現れて緑のスカプラリオを与えました。このスカプラリオの上にこう書かれています。聖マリアの汚れない御心、今も臨終の時も私たちのためにお祈りくださいと。6年後にもう一人のシスに現れて、イエスとマリアの御心よ、私たちをお守りくださいと書いた赤いスカプラリを与えられました。ラソレットの子供たちに現れた時、汚れない御心の苦しみについて話しながら、マリア様はこうおっしゃいました。どんなにたくさん祈っても、どんなにたくさんよく行っても、私があなた方のために味わった苦しみを償うことはできません。聖母がファチマで現れる前に、一人の天使が3回現れました。1回目の時、天使は子供たちにこう言いました。イエス様とマリア様の御心はあなた方の祈りの声に
感銘なさるでしょう。2回目の時、天使はこう言いました。祈りなさい、たくさんの祈りをしなさい。イエス様とマリア様の御心は、あなたがの手をかけて特別な慈しみの技を行われるようとしておられます。3回目の時、天使は一つの祈りをしました。その祈りの最後の言葉はこうでした。イエスの御心の限りない恩功徳とマリアの汚れない御心の恩取り次ぎによって不幸な罪人に改心の恵みをお与えください。1932年に聖母がベルギーの5人の子供たちに現れて、ひどい茨で取り囲まれているご自分の心臓を示されました。ファチマデーのように祈り、犠牲、汚れの御心への信心を頼まれました。これらの出現はすべて教会に認められています。教会で全体で教会は200年前からのマリア様の出現のうちの50を公に認めました。教会は間もなく認めようとしている他の出現もあります。どうして聖母は現れているのでしょうか。彼女は1917年7月13日にファチマでその理由を説明されました。子供たちに地獄の幻を見せてから、マリア様はこう言われました。あなたたちは哀れな罪人の霊魂が落ちてゆく地獄を見たでしょう。この罪人を救うために、主は私の汚れない心に対する信心を世界に広めるように求めておられます。もし皆さんに話すことが実行されるならば、たくさんの霊魂が救われ、世界は平和になるでしょう。しかし、人類が神に逆らうことを改めないなら、恐ろしい罰が世界の上に下るでしょう。たくさんの国は滅びてしまって、大勢の人々は殺されるでしょう。他の言葉で言えば、聖母が現れて、私たちに祈ったり、犠牲をしたり、彼女の汚れな御心に自分を奉献したりするように差し迫った依頼する理由は3つです。彼女が罪人を救うこと、世界の平和をもたらすこと、そして人類を救うことを助けるためです。人類を救うことは、そのたくさんの国が滅びないように。その3つの理由で、マリア様は200年の前に何回も現れました。祈りのための依頼に関して、マリア様は特にロザリオを頼んで、その依頼を公の奇跡をもって強調しました。1917年10月13日にファチマで彼女は現れてこう言われました。私はロザリオの聖母です。私は毎日ロザリオを唱えることを望みます。お母さんとして十に働くように。彼女はそう言って手を広げたとき、手から光線が太陽の方へ向けて出ました。突然、あの雲は引き裂かれ、太陽が空中でぐるぐる回転し、地上の方に飛んでき始めました。人々は信じも未信じも恐れで叫び出し、膝をつきました。ほとんど彼らの頭の上に効いたように思われたとき、太陽は急にそれて回転しながら戻りました。
出現まで長い時間雨が降っていたのに、人々の服と地面は全く乾いていました。20キロ離れている人々もそれを見ていた。一番不思議なことは、彼らの服はもう洗濯したぐらいの香りでした。マリアさんは皆さんの服を洗濯機入れて、もう乾きました。そうみんなみいい気持ちでした。土は乾いていた。それは奇跡、すごい奇跡。キリスト教に反対する人々の次の日にその話を書きました。新聞にそう記録されています、その時代に。聖母の第2番目の依頼は犠牲のためでした。たくさんの人々は毎日の苦しみを捧げる以外に、聖母がどんな犠牲を頼んでいるでしょうかと尋ねました。そしてそれに答えて、イエスはルチに現れ、こう言われました。どの人にも要求する犠牲は自分の生活の義務を果たすことです。そして私の掟を守ること。これは私が望む犠牲です。それ以上自由ですけれども、神様ある人々に特別な償いを頼むでしょう。その人だけですから、神との関わりで神様は何かを教えるかもしれません。これを欲しいです。断食も人々はイエス様の弟子たちにイエスに聞いてでしょう。どうしてネットの弟子たちは断食しないでしょうか。私たちみんな断食します。イエス様は正しいブドウ酒は正しい皮袋に入れるはずです。というのは、これは決まった断食は神様のことではない。今、イスラム教はその時30日の間断食するでしょう。決まったこと。ですから、心が入っているかどうか、ある人が入っているでしょう。ですから、断食することは神様が招くことです。決まってから苦しみながらもすると、それはちょっと神様のやり方ではない。正しい皮袋必要です。教会は2日間選んだでしょう。そのために我慢しに行かない。それ以上は神との関わりで決める。イエス様は普通それだけ望みます。犠牲として自分の生活の義務を果たすこと、そして掟を守ること、それ十分です。たくさんの人々にとって自分の汚れない御心の奉献という依頼に関して、マリア様は私たちの奉献を深くするために一つのことを進めました。その奇跡の間、子供たちは太陽の動きを見ていませんでした。その代わりに3つの連続した詩を見ました。最初にマリア様は聖ヨセフと幼いイエス様と一緒にロザリオの聖母として現れました。第2番目は大人のイエス様と一緒に悲しみの聖母として現れました。第3番目に手の中に茶色のスカプラリオを持ってカルメル山の聖母として現れました。ですからその3つの資源見れば神マリア様何か頼んでいます。予言しています。何回も私たちはファチマの聖母の出現について聞いたり読んだりしたでしょう。私たちはその予言を読んで、またマリア様の願いに従わないなら起こるその計画を申しています。また私たちが毎日ロザリオを唱えて罪人の改心のために苦しみを捧げて、
マリアさんの汚れな御心に自分自身を奉献したかもしれません。けれども、ファチマのメッセージの重大な要求の一つを見落としてきたかもしれません。それは人々が太陽の奇跡を見ている間に、子供たちが見た第3番目の資源に起こりました。その資源の中では、マリア様は手の中に茶色のスカプラリを持ってカルメル山の聖母として現れました。マリア様が教会に与えられたスカプラリをやめたい他の愛の印のうちでもカルメル山のスカプラリは最も主要なものです。1251年に聖母は聖シモン使徒に現れてスカプラリを与えながらこう約束されました。これを身につけている人は誰でも死ぬ時に永遠の火から免れます。そのマリア様の約束です。地獄に来ない。それを身につければ。その約束のためにもスカプラリを通して起こっていたたくさんの奇跡のためにも大抵の信者たちは大変短期間のうちに身につけるようになりました。京子さんまで聖シモン使徒の11年後に亡くなったグレゴリオ10世京子様もすでに1830年すなわち550年後にその遺体を墓から掘り出した時生前身につけていたスカプラリが見つかりました。それからシモン使徒に現れた70年後マリア様はヨハネ22世教皇さんに現れてこう約束されました。私はスカプラリを身につけて結婚または独身の身分に応じて締結を持って生活し毎日定めた祈りを唱える全部の人々を死後すぐ煉獄から解放します。その時から今まで17年の教皇様は土曜特典と呼ばれているこの約束を認可しました。認可とはもしヨハネ22世教皇様が間違っても教会は自分の権利をでこの約束を保証しますという意味です。アベルの聖テレジアと他の聖人たちは与えられた資源でこの土曜特典のおかげで霊魂がまっすぐ天国に行ったのを見ました。教会の歴史の中でマリア様がこれほど豊かに祝福されている印は今なかってありませんでした。教皇様方はスカプラリを身につけている人々にたくさんの道を授けました。多くの本にスカプラリを通して起こった奇跡について書いてありました。スカプラリは体や服は土に書いた聖人の墓の中に奇跡的に保存されて見つかりました。体育の時、火の中へ投げ入れられたらその火事は急に静まりそのスカプラリは真っ赤に燃えている桶の中からそこの穴内で取り出されました。洪水、干ばつ、疫病、戦争や死、教会に与えられた他の印よりもスカプラリを通して行われた奇跡は多いのです。どうしてでしょうか。カルメル山のスカプラリはマリア様の選んだ衣服です。それは彼女の守りと特別の取り次ぎの約束の印です。そのスカプラリはまた彼女の汚れない心への奉献の印です。そのためにファチマでマリア様が
ご自分の汚れない御国の放棄の頼んだ時、スカプラリを差し出しました。うんちはファチムの願いを成就するために、ロザリオと同じようにスカプラリオ必要ですかと尋ねられた時、こう答えました。スカプラリオとロザリオは分かつことができません。最後はみんながスカプラリオを身につけることを望まれます。なぜなら、スカプラリオはマリアさんの汚れない御心への奉献の私たちの印です。マリア様はスカプラリオを私たちに御心の印として与えられました。もし私たちがスカプラリオを私たちの奉献の印にしてたゆまず身につければ、私たちは生きている時、また死の時、また死後のための約束をいただくでしょう。そしてロザリオとスカプラリオを通してマリア様は世界の中でその汚れない御心の勝利をもたらされるでしょう。そしてその下にはカルメルさんのスカプラリオを受けるために着衣式が必要です。どの司祭でも着衣式をすることができます。そして同様特典の定めた祈りは現代ロザリオです。けれども特別な場合にどの司祭でも他の祈りを決める権利を持っています。スカプラリオはいろいろなスカプラリオ、超未分のスカプラリオもあります。これです。スカプラリオはカルメル会の修道服の短い方です。普通、足から頭の上に足まで。私たちと他の司祭たちとこの短い方です。スカプラリオという言葉はラテン語です。肩という意味です。肩の上に身につける服。そして今日、ミサの説教、一本の説教の後にこの着衣式をしたいと思います。皆さんのプレートの最後のページに書いてあります。その着衣式の言葉。もし今日来られない人々にスカプラリオを与えたいなら、短い方も短い着衣式もあります。それはこれを神父さんにも持ってきて、神父さんはこれを識別して私の頭の上に置いてください。それ簡単な着衣式です。今日はその正式な着衣式を使います。ある人々は教会の歴史で何て言いますか、笑っていた。私はこれを身につければマリア様の約束をもらいます。ですから罪深い生活してもいい。その人々は死んだ時に痛い焼き捨てた。痛くなった。ですからマリア様は預けるわけにない。これは古くなれば自分で作ってもいい。絵は必要じゃない。茶色だけ。2つの茶色のトクだけ。そしてこれはチェーンでもいい。必要なのは2つの茶色の生地ですね。自分で作ってもいい。正しいスカプラリオをもらうとき、識別必要じゃない。着衣式を受けることによって身につければあなたを識別します。第一次大戦の時に兵隊たちのために教皇様はスカプラリオのメダイも作りました。約束同じです。メダイもあります。一つのことだけ違います。正しいメダイをもらうとき、司祭の祝福必要です。そのために。それ以上同じです。正しいスカプラリオの場合、正しい祝福必要じゃない。今日の午後はその着衣式やります。240スカプラ持ってきました。
最後に一つだけ取ってこれもらってみましょう。So, マリア様の願いちょっと見ましょうか。5ページ。マリア様はその3つの理由でしょう。罪人を救うため、世界の平和をもたらすため、また人類を救うために次のように願いました。これファチナの願い。私が母としてあなた方を、またあなた方を通して人々を自由に助けることができるように次のことを望みます。毎日ロザリオを唱えること、私の汚れない心に自分自身の奉献すること、その奉献の印としてカラベルさんのスカプラリを身につけること、毎日あなた方のすべての苦しみを捧げること、特に自分の罪のための苦しみ。ですから罪を犯すとき苦しみ体験します。マリア様はその苦しみを欲しいんです。そして5番目は特別な犠牲として私は初土曜日の信心を望みます。それを5回連続して次の最初の土曜日に許しの遺跡を受け生体配慮をしロザリオの元気を祈り、さらに償いの目的で私と一緒に15分ぐらいロザリオの元気を黙想すれば、私は臨終の時救いのための必要な恵みを約束します。その生体配慮その日です。メッセージなくてもいい。生体だけ。許しの指摘は1週間前から1週間後の間という意味です。もし毎日全面中を望めば3週間ごとに許しの指摘必要です。多分2ヶ月1回十分かと思いますけど、それ毎日全面中を望む場合、下には私はある御心の奉献の祈りを書きました。次のページ、6ページ。上の方は私の体験です。どういうふうにこの洞察をもらったか説明する証です。そして下には、ダニバリケンと会議は聖經を通して教会が進めてきたマリアさんに対する信心業を大事にし続けるよう教えました。ダニバリケン会議そうでした。その2ヶ月後、教皇パウロ6世は教会が昔から進めてきた聖母の信心業をいつも尊敬しなさい。そしてその信心法の中で私は特別に次の2つの法を進めたいと思います。それをロザリオの祈りをすることとカルメルさんのスカプラルを身につけることです。と言われました。そして次のページはちょっと信心について私は信心についてちょっと話したいと思います。ファチメ・マリア様は気がね無効に信心と述べました。聞いたようにマリア様は子供たちに言いました。あなた方は哀れな罪人が落ちてゆく地獄を見てでしょう。この罪人を救うために主は私の汚れない心に対する信心を世界に広めるように求めておられます。もし皆さんに話すことが実行されるなら、たくさんの霊魂が救われ、世界は平和になるでしょう。ですからその言葉によれば、世界の平和と罪人の救いは
汚れなき御国の信じと関係があります。関係ある。ですから重要な理由はその2つの理由です。御国の汚れなき御国の信心はそのためです。けれどもそのご出現はイエス様の御国への信心も募ったでしょう。ですからそれはどういう意味でしょうか。イエス様の心の絵を見ればいつもイエス様は自分の心臓を指さしているでしょう。ですから御国への信心はイエス様の物質的な心にありません。その肉体的な心臓は象徴です。愛の象徴です。ですから御心への信心はイエス様の愛を見て、どんなに彼は私を愛しているか認めて、そして同じように人々を愛するそのことです。それが御心への信心です。イエス様の愛を認めて、どんなに私たちを愛しているか分かって、そして同じように人々を愛するように頼むことです。ですから、御心への信心は、イエスの愛について考えるだけです。それをイエス様のようになるように頼むことです。ですからとっても難しいです。イエス様のように自分の命を捨てることです。人々のために。ですから、キリスト教の基礎です。御国への信心。マリア様の汚れなき御国への信心は何でしょうか。もうちょっとそれは象徴でしょう。何のためですか。彼女に神様に対して彼女の完全な愛のための象徴。また私たちに対してお母さんとしての完全な愛の象徴。またマリア様において神様の私たちに対する完全な愛の象徴です。マリア様はシンボル、3つのシンボルです。3つのことのために。彼女、神様に対して、私たちに対して、そして彼女において神様の私たちに対しての愛です。ですから、気がなき御国の信心は、その愛を認めて、マリア様の私たち生活の中での役割を認めて、そしてお母さんになるように、私たちのために祈るように頼むことです。汚れなき御国への信心は、どんなに私たちを罪人として彼女が苦しんでいることを認めることです。そして自分の苦しみを彼女の苦しみに合わせることです。そして私たちの毎日の苦しみを彼女と一緒に捧げることです。彼女がその苦しみをもらって犠牲として使うことができる。お母さんとしてあちこちで働くことができる。罪人を救うために頼んでいる。私たち毎日の苦しみは役に立つです。マリア様にあげれば、罪人を救うために、平和をもたらすために、そして世を救うために。ですから何回も200人の間、マリア様が言われています。汚れなき御国への信心は、マリア様が自分を愛させることです。自分を通して人々を愛させることです。ですから神様は
いろいろな方でこれを封印しました。確かめる印を与えました。マリアさんの手に委ねてください。この時代はマリア様の時代です。とはっきり聞きました。ルチアは悪魔はこの時代を選んだ。マリア様と戦うように。今からもうすぐそれが始まります。これはマリア様の頼んでいることは罪人を救うために私たちの使命はそれです。私たちと一緒に神様人々を救いたいです。祈りを通して犠牲を通してロザリオを通してなどなど。そう、今日は今朝はそれだけです。このマリア様の役割の説明。午後は私はマリア様が現代何を教えているか説明したいと思います。マリア様の予言。マリア様詳しく今から何が起こるか説明しました。ある程度詳しく、なぜならマリア様何かする、それを打ち勝つように悪は何かする。そのマリア様はそれを打ち勝つために何かする、その戦いあります。私たちもその結果分かっています。それで終わります。ちょっと早いですけど、音楽無理を早く食事してもらいたいと思います。